ねえ、このベッドの中に何匹入ってるかわかる？ 1、手前にドーン、白猫コモモくん。2、奥にさらに2匹、まさかの3匹シェア。3、ぎゅうぎゅう最高、密着感がたまらない。みんなの家の猫ちゃんもぎゅうぎゅうで寝たりする？コメントで教えてね。可愛かったら高評価とチャンネル登録もよろしくね。